講者の皆様、ようこそ。このセッションのテーマは、英語学習生の家庭でのサポートです。このセッションは録音されます。トーランス統一学校区の言語評定センターを代表し、新しい学年度を迎えるにあたって、保護者の皆様を歓迎いたします。このプレゼンテーションでは、皆様が英語学習生であるお子さんをご家庭でどのようにサポートしてあげるか、その方法についてのアイデアを提供します。3月に学校キャンパスが閉鎖となって、遠隔学習となって以来、学習を全く新しい形で進めてきました。当初の予想に反し、新学年度までもこれまでに経験したことのない形で始めることとなってしまいました。生徒の学習において、親の役割というのは常に大きなものでしたが、生徒たちが家庭で学習している現在の状況では、保護者の役割はさらに大切になっています。遠隔学習を選んだか、混合学習を選んだかにかかわらず、保護者の皆さんは、お子さんの学習を家庭でサポートする必要があります。ここでは、英語学習生であるお子さんを家庭でどのようにサポートできるか、そのヒントをいくつか提供したいと思います。まず最初に提案したいのは、とにかく機会を見つけて、お子さんと様々な話題について話をすることです。今日したことややったゲームなどについて説明してもらいましょう。過去に使った言葉に関連づけて、新しい言葉を使ってみましょう。これを母国語で行ってください。母国語での基礎を固めることは、英語の読み書きのスキルを伸ばすことにつながります。2つ目のヒント。お子さんと一緒に毎日本を読みましょう。お話のロールプレイをしたり、お話に関連したアクティビティをやってみるなど、読んだことを一緒に経験してみましょう。そして本は何度も繰り返して読みましょう。お子さんのお気に入りの本を読みながら、途中でお話について質問をしてみたり、好きな場面はどこか、それはどうしてかなどと尋ねてみましょう。3つ目のヒントとして、お子さんが自分のレベルに合った本を選ぶのを手伝ってあげましょう。難しい本を読ませた方がリーディング力がつくように思われるかもしれませんが、それは間違いです。実際には本が難しすぎると興味を失ってしまいます。自分で読むときは難しすぎず適切なレベルの本であることが大切です。では、どうすれば自分のレベルに合った本を選べるのでしょうか。レベルに合った本を選ぶのに一番簡単な方法として、本の1ページを読ませて、その中の知らない単語を数えさせてみましょう。知らない単語が5つよりも多い場合は、その本は難しすぎるので、別の本にしましょう。4つ目のヒントは、手の届くところにたくさんの本を置いておくことです。ここにあるようなホームライブラリーがあったら素敵ですね。こんなホームライブラリーを持つことは私の夢です。でも、この写真のホームライブラリーでは、子どもたちが本を手に取るのは難しいですよね。本は子どもたちが手の届くところにあるべきです。家の中で、ソファーの隣、リビングなど、お子さんが行くところ、すべてに本があるようにしましょう。バスルームにも本があるといいかもしれませんね。生徒が読みたい本を選ぶことができ、また本が至るところにあるようにしましょう。5つ目のヒント。毎日のルーティンの中に言語を入れましょう。生活の中のいろんなところで目にする文字を声に出して読んで、文字と音の関係について話してみましょう。これはスーパーで買い物をしているときにもできますし、食品の箱のレベルの表示を読むのもいいでしょう。とにかく機械を見ては言語について会話をしましょう。6つ目のヒント。コンピューター、ビデオゲーム、携帯電話などテクノロジーの使用時間を制限しましょう。お子さんがテクノロジーを使う時間を制限するための助言やヒントはたくさんあります。例えば、時間制限を設けたり、
デバイスを使う時間を何らかの形で制限するための約束事を書いた契約書を一緒に作るという方法もあります。これは生徒たちが家庭でテクノロジーを使って学習している今、これまで以上に大切なことです。電子デバイスを使わない時間を必ず決めておくようにしましょう。さらに大切なことは、辛抱強く対処することです。別の言語を学ぶのには時間と動力を要します。困難があったり、なかなか進歩しないと、親としてイラつきを感じることはあるでしょう。でも、辛抱強く見守り、お子さんが辛抱強く言語を学んでいけるようサポートしてあげてください。必要な時は助けを得ましょう。懸念や困難があれば、クラスの先生や校長先生に相談しましょう。また、英語学習生としての進歩に関することであれば、ELD プログラムスペシャリストにご相談ください。学校区では、保護者懇談会の通訳や重要な書類の翻訳を依頼することができます。翻訳や通訳のオプションについては、学校管理者にお問い合わせください。私たちみんなが困難な状況にあり、この状況での子育てというのは普段にも増して大変だと思います。完璧な親というのはどこにもいません。ただ、真の親でありましょう。大変な状況ではありますが、みんなが頑張ることで、今年度もお子さんたちが成功できるということを確信しています。このプレゼンテーションをお聞きいただき、ありがとうございました。